東京ディズニーランドへお越しくださいました。私たちは東京ディズニーランドバンドです。どうぞよろしくお願いします。これから短い時間でありますが、私たちのバンド演奏をどうぞお楽しみください。続きまして皆さんもよくご存知だと思います It's a Small World 小さな世界をお送りいたします。それではお聴きください。どうもありがとうございます。It's a Small World 小さな世界をお送りいたしました。続きましてサウスランパードストリートパレードという軽快な曲をお送りいたします。それではお聴きください。
35周年をお祝いするテーマ曲「ブランニューデー」をお送りいたします。それではお楽しみください。ありがとうございます。東京ディズニーリゾート35周年をお祝いするテーマ曲「ブランニューデー」をお送りいたしました。さあ、ここまで短い時間ではありましたが、私たちのバンド演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。どうもありがとうございます。最後にもう一曲、ただいまここ東京ディズニーランドでは本日最終日になりますが、ディズニーハロウィンを開催中です。そこでディズニーハロウィンのメインパレードスプーキーブーに使われている曲をお送りしたいと思います。この曲の中では皆さんと一緒にゴーストになるゴーストダンスのシーンがありますので、ぜひメンバーの真似をして楽しんでみてください。この後も夢と魔法の王国東京ディズニーランドで素敵なひとときをどうぞお過ごしください。それでは皆さん、ハッピーハロウィン。